はい、ブロガーの、ココナッツです。先ほど、三原市の丘から下の麓の方に今降りてきまして、でちょうど私の指でこっちの方からこうぐーっと一方通行なんで、三原市の丘のところのちょうど稜線ですね、まあちょ、ここから降りてきて、今ここの休憩 の場所で今こうして皆さんにお伝えしています。まあ、先ほど少しねそのことを話したんですけど、順路がね毎年だったらこう結構、まあ、今年も一応途中からの、順路はあるんですけど、まあ、基本的に一方通行にして、まあ、流れがある程度コントロールできるようになってるってわけですね。で、まあ、大体ぐるっと、まあ、回ってくるのでそんなね、まあ、時間はかかりません。で、今大体、時計で、まあ、間もなく、まあ、10時まで大体あと4分というとこなんですけど、まあ、こちらに来て、で、まあ、15分前に並んで、で、8時の30分にゲートが開いて、まあ、で、まあ、今がそろそろ、まあ、間もなく10時になろうかとしてるんです。で、まあ、天候的にはちょうど今自分から言うとちょっとこの方向に今太陽が昇ってるんですけど、もうちょうど今私のね後ろがお伝えした菜の花の畑のクローズアップしたと思いますけど、ちょうど今そこに私が来てるわけですね。とにかく、例年以上に、育ちがやはりね早いな。だからもう独特のもう強い匂いがするんですね。で、まあ本当にある程度、まあ雲が出てきてるので、まあ、そういう点でも、まあ撮影という条件だけで、撮影というね、その、まあ、巡行における、まあ、条件で言えば、まあ、今の方が、まあ、一番いいのかなと。いくつかちょっと大きいのが出てきてるんですけど、まあちょっと16のね、16ミリのね、16から35ミリの先ほど紹介にもあったこれですね。で、まあちょっとこれ1本で結構済んでしまったところがあるんで、もう少しちょっと変化をつけなきゃいかんなと、まあそのためにちょっと麓に来てからはまたちょっと少し違う見方で、撮影が できればなと思ってます。まあそのためにもう一つレンズ持ってきてるので、でね、まあ変わった特にねないですよね。まあ、あとなんだ、今の時期なんで当然なんですけど、ここの海浜公園の中のシーサイドトレインですか、あれにいつものに加えて、このネモフィラの場所のまでのいわゆる直行便が今出てるのかな、で順路一部ね変わっちゃってるんですね。じゃあそこだけは気をつける必要があります。何ぐらいかな。
まあ、なんかまあ、で、あと、うん。あ、失礼して、ね、また、なんか迷子の知らせかなんかだと思って。いや、違いました。で、今話せることは、それぐらいですね。ちょっとね、下に来れば、先ほどね、やむんじゃないかと。まあ確かに、ちょっとそれでもやはり吹いてますね。風の方が。あとまあちょっとね、まだ残念、もう少し取らないとわからないんですけど、ちょっと、ネモフィラのね、群生のちょっとばらつきがね、ある。だからちょうど降りてきて、こちらに着くまでの間、いくつかピンスポットの場所が当然あるわけなんで、そこで撮影すると、ちょっと、言い方悪い、まあちょっとハゲ山っぽくなっちゃうところがあって、あそこはね、もう少し工夫したいなとは思ってます。じゃあ一旦失礼します。